い、ただいま、はい、ロンドン国際空港にやってまいりました。まあまあそうやね。まあね、フランス行ってから、上海経由して、フランス行ってから上海経由してロンドン空港にやってきた感じですね。まあ、で冬やけどな、もうなんか、まあ、景色が変わっとる。実際、赤道から遠いか近いかでだいぶこれ変わってくるんですよ。ああ、なるほどな。まず私、まあ、高市社長でね、はい、キャプテンをやってましてね、中学校の頃はよくパソコン、はい、で、こちら今回大物ゲスト、歌舞伎役者の名前はマンゴスです。出ました、マンゴスチンさん。はい、プロデューサーさん。外人なんか、あ、一応プロデューサーなんで映らんでも言えない。あ、プロデューサーさんです。はい、映らんで言えない。じゃあ早速、行きますか。行きましょう。カメラ持つ。あ、ありがとうございます。で、ちょっと思ったんですけど、はい、結局ここってどこなんですか。あ、一応ロンドンって聞いたんですけど。あ、ロンドン、はい、あ、まあね。あ、ロンドン、でも、まあ、ロンドン寒いですね、これ。だってマイナス30、40ぐらいって言ってるんですけど。それもう鼻水凍っとるやん、もうそれ。やばいやろ、もうそれ。この街並み。街並み、やっぱ歴史の重みを感じると言いますかね、これ。ね、ロンドンにしてはなんかあれやな。和風やな、もう。マンゴスティンさんも喋って。あ、もうちょっとでもですね。喋らんかい、お前。俳優やろ、ね、本当に。雪景色が綺麗で、ロンドンっていいところかなって思うしか。おい、何やねん。シュワーズチップスじゃないですか、これ。何やねん、それ、お前。あ、これ、英語の授業で習いました。はい、フィッシュ&チップスっていう、ポテトサラダです。ポテトサラダ、ポテトサラダ。なんで地面に落ちとるんだ、お前。どういうことやねん、本当に、この企画は、俺も。全然聞かされてないよ。マンゴスティンさん、歌舞伎役者を見せてもらえていいですか。これ、それはお前、甘くないからね。いけるやろ。ああ、はい、ちょっと甘くないから。せい、いかんかい、お前。お、うわー、がっつくね。どうなん、味は。ちょっと寒くて味し、しゃべらんから、歯が、お前ちょっと、ね、4なり、うわー、すごいな、これ、観覧車。観覧車すごい、これ観覧車ってことやろ。観覧車がね、歌舞伎役者、逆に乗ってみんかよ。ちょ、歌舞伎役者さん、無料っぽいんで乗ってもらっていいですか。え、いいですか。あ、どうぞどうぞ。え、本当にただただですよ、ただ。無料って書いてますよ。無料って書いてる、どこも書いてない。うわぁ、店員どこにおんのよ。あー、あー、これいいですね。はい、ロンドンらしい。ロンドンの重みを感じますね、これ。もうなんか、この目隠しされとかってないかな。おおおどうしたんすか。これテレビで見たことある。どうちょっと、なんやろね。おこれ、はそこら辺にあるなんかブーブーなるやつやん、ね、よくよ、これ見るのなんかあれじゃない。ホグワーツですよ、ホグワーツ。ホグワーツ。ちょっと待って、ちょっと待たんかい。魔法美術専門学校、どういうことやね、ホグワーツって。ホグワーツはね、ハリーポッターで有名なホグワーツ。お前、大人3人入ったらもう狭狭やないか。お前、どこでお前魔法の取材許可取ってくれ、取材許可。あ、取材許可。どういうことやねん。ずるけどな、これ。あ、バツ、バツ、バツ、なん、なんの、ば、なん、どういうことやねん。な、どういうことですかね。どういうことやん。帰るジャップって言われました。何、聞いたことあれ、なんかデジャブかな、なんだろう。あ、じゃもう一回言ってさ、もう一回。強気やな、意外とな。ちょ、走り方がね。こんな、真冬に、あれ、まだだ、オッケーかな。人に聞いてない感じ。人に聞いてない感じがするんですか。誰に喋りかけた今。どういうことやね。殺すぞって言われました。おっ、あっ、これ杖、杖やん。おっ、それ庭床の杖じゃないですか、これ。この、え、なんなんですか。え、最後まで喋らんかい。やってみんかい、それ。これ、ちょっと枕やから、魔法をね、こんな、コルタンやから、お前、フグワーツ。ちょっと編集でここからハート出したね、ハート。エクスペクト、ハートローナー。じゃあハート出しときます。ハート出しときます。はい、編集で。どうしたらいいですか、これ。いや、もっと、いや、ポイ捨てはいかん。持たんかい、お前。自然の摂理に従え。ちょっとね、こっちもイライラやぞ。え、歩くのにね。いや、もうフィッシュ&チップスだらけやな、これ。フィッシュ&チップス。なんか、意味がわかんない、さっき忘れちゃって、ないんだ、それ。ポテトサラダです。ポテトサラダがあるという。この気分やばいだろ、絶対。道端にね、ポテトサップスってね。なんでや、ポテトサップスってなんだよ。ポテトサップスって。いや、ロンドンの寒さに口がやられちゃって、ちょっと。これ何ですか。うっ、これ、ビッグベンじゃないですか、ビッグベン。ロンドンで有名な教科書がね。教科書と教科書しか言ってないですね。いや、お前も行かんかよ、いいやん。あ、俺もね。行けるやろ。
いやお前売れない YouTuber やみたいやないかお前本当になんか俳優なオーラないやんお前さようならって感じやけどもな行くか行くかちょっとこれなんかよくわかんないけどちょっと見てみようや下う一応川の流れが強い川の流れが強い美空ひばりも驚くレベルですねこれいやいやその名前赤やろお前おちんかい歌舞伎おちんかいそういう欲しいやんかお前そう視聴者何を求めてるか水あるんやから大丈夫やろ落ちても真冬で凍ってるとこ見せんかよお前どういうスタイルで身を投げるなんか名前出川マンゴシンやろいけるやないかお前出川いかんかいはよしてこいか男はよいかんかいいかんかいしか水ないやろ思ったけどこれやばいやん後期出てまうわいやそうやないかほんと20分ってほんとかよこれねおなんかやばいやないかこれ絶対家族に伝えといてほしいですあはよ止まんかいはよ止まんかいいいねお前家族いないやろお前いかんかいあちょもう小市さん落としてくださいもうこっち番もういかんかいうわそしては行き、第行きましょうと、はい、ビッグベンのデカさがね、もう非常にね、広いとこいつは伝えておりますが、もう10個分、いや20個プロデューサーから言わせていただくとこれも、いや俳優自由だな、もうどういうことやねあいつも、自由だな、もう本当もうあいつ見ててムカつくなと、橋やね、いやいや映りたがりやないか、皆さんお、どこだよ、お、なんやねん、フェルトですよエッフェル塔、ちょっと待って何言っとんやこいつ、エッフェル塔とか言ってる。なんかデジャブですねこれでっかいもう俺この企画ついていけん気がするやないかお前これちょっと取材許可取ってきます取材許可ってお前人入るスペースどこやねん教えてくれんかおいな何しとんないい感じでケツ突き出してますね何しとんあれあれさっきと同じポーズやないかお前どういうことやジャップって言われましたいやいやじゃがましいやお前本当にすいません何回言わせんなお前なんかあの一つ思ったこといい自分言っていいかこれ日本やないかい？いや近いやろお前それは近いやろ日本やろアップアップでお前プロデューサー映してもらえないっすね見てくださいこれあちょあやばい地元え地元って言いました今地元ってどういうことやんじゃあ妹って言いました妹あ妹ああのお笑い芸人のその上になんか何しって書いてるやんでも何しって書いてるやないかお前中国語中国語カッコの中書いてるやないか中国語中国語です中国語でロンドンで目隠しされたとか言ってるけどこの絶対やばい気分これなんか仕掛けてる人がいるんじゃないかな誰かこれはちょっとカットやばいカットですすごそうな建物あるから時間帯なんかあるねあのわしも気になるわじゃああのジャンプしていきましょうジャンプしてじゃあプロデューサーさん行きましょう行きましょうってあ行きましょうせーのおっいやー来ましたいやちょっと待たんかいえどうしよう人変わっとるやないかお前人変わってますどっか飛んできたやん人変わっとるやないかいちょっと待たんかいえこの建物なんやねんお前この建物これ本当にお前うわすっげーこれお前ロンドンことロシアって言って今まあいいや何ですかこれどういうことなんやねんこれラーメン屋さんですよこれラーメン屋さんラーメン屋さんお前ロンドンにあるわけないよてかホグワーツってお前あロンドン屋さんどういうことやねんお前取材許可取ってきますんでお前好きやな本当にもうちょっと待って、ちょっと待って、勘も難関だちょっとやばいとこ見てしまった感じするよ。帰れジャップってやりました。いやいや、どのとこであったやないか、お前。もう、雰囲気でね。逆にお前行ってみんか、お前。うちがね。前ずっとこいつ行っとったやけど。有名やろ。俳優ならいけるやないか。何でもないで。俳優の力。いや、俳優いかんかよ。俳優いかんかよ、お前、ほんとに。お。これ絶対勝ったよな。一番おもしくないやろ。コロッケ。行くで、ほんなら。あ、やばいやばいや許可聞いたらお前あれやあの人少ないからな6人以上ならいいって言われたらお前3人ダメみたいやお前のせいや番号室じゃあこれ分身すればいいんじゃないですかお前のせいやないかやってみややってどういうことやねん編集で何とかするからやってみや影分身の術編集の力頼りすぎやろお前これやばいやろもう編集期待してるよってこといいかよな何かやばいやろシュッ以上ロンドン旅行でしたそうねはいそういうことやねはいパート何ぼやそのぐらい分かるやろアルバイトかあれは
え、捨てるそうじゃないですか。